はい、クズです。写真の下手なクズです。ミスターミラーレスです。チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。初めてご視聴していただいている方、ありがとうございます。時々ご視聴していただいている方、ありがとうございます。チャンネル登録、まだされてない方、もしできればしていただければ、撮影の励みになりますんで、どうぞよろしくお願いいたします。それで今回はですね、写真編なんですけどね、スプラッシュ、高田萌子さん、エディオンスタジアムラストステージ写真をマイクロフォーサーズで撮る。何べも見てる方はね、もう分かってる思うんだけど、何回かやってますんで、初めて、ご視聴されている方がいらっしゃるかもしれないんで、ちょっと簡単に説明しておきます。広島にスプラッシュいうメンバーがいるんですけども、広島アクターズスクール。広島アクターズスクールですね。そちらの、ダンススクールだと思うんですけども、そこの中にスプラッシュメンバーがあるんですけども、一応そのスプラッシュのメンバーの方たちは、広島にサッカーチームがサンフレッチェ広島ってあるんですけども、あちらの、応援いうかね、その分で、どういったですか最初にダンスステージで、ダンスいうかね、してくれるんだけど、知っとる人はね、もう知っとる思うんだけど、サッカーに興味ない人とかは知らないかもしれないんで、一応今簡単に説明したんですけど、すごくね、スレンダーな方なんですよ。すごくスレンダーでね、キュートな方ですよ。一目見て、スレンダーでキュートな方だなぁ思ってね、すごく思いましたね、最初に。で、もうその印象がありますね、最初見て。一応今回ね、令和3年のね、12月12だったかな。ちょっとここは日付はっきりわからんんですけど、12月の中旬ぐらいにね、もうこのスプラッシュ、ユニットをね、引退するんですよね。で、引退して、ちょっとその先はちょっと私は今はわからんのだけど、もう引退されて、されるわけなんで、今回のエディオンスタジアムでのね、ステージはラストステージだったんです。で、それの写真をね、とりあえずたくさん撮りました。たくさん撮ったいてもね、ちょっと、今回は結論として30枚ほど写真を後出します。そのエディオンスタジアムのラストステージのね、今回のラスト写真を30枚出すんですけど、当然30枚以上撮っとるんで、もうかなり、はっきり言ったらね、1000枚以上撮ってます。ただね、1000枚、1000枚ぐらいかね。1000枚ぐらい撮ってますね。で、全部出しとったらキリがないんで、適当に電車でかけた分とかね、適当に30枚ぐらいパパッと出しますんで。今回がいつもなんだけど、オリンパス OMD、EM1 Mark III、オリンパスのフラッグシップ機、オリンパスで1番、2番の機械です。そのフラッグシップ機で撮りました。一応ね、さっきも言うようにたくさん撮ったんで、今回はこの30枚は、その1いうことで、まだその2、その3ぐらいかな。ちょっとまた今度出そう思いますんで、このラストステージに関する、エディオンスタジアムラストステージに関する、今回その1みたいな感じです、これが。で、その2、その3ぐらいは出していこうかな思うんですけど。ただそれ以上になるとね、数がちょっと多いすぎてね、整理がね大変なんでね、とりあえずその3ぐらいまで出します。今回その1ですね。ちょっとね、今回ね、撮影がね、結構大変でした。何が大変かいなね、今度ね、
ハウトゥーも出します。このスプラッシュのエディオンスタジアム、高田萌子さんのラストステージやったんだけど、スプラッシュのエディオンスタジアムのステージはね、また来年もある思うんですけど、まあそれちょっとあるかどうか言われれば 100% は私も言えないけど、多分あるんじゃないかな思うんですけど、もしあった時の場所取りとか撮影に関するね、ハウトゥー本を次回出します。ちょっと簡単にね、箇条書きで説明してこうしたらいいいうのをね、まあ私なりに大体分かったんで、私も今回何回か撮影に行きましてね、まあ失敗談とか、成功談とか、まあね、いろいろこうありますんでね。で、まあ、簡単にまとめたね、ハウトゥーもの、これ知っとるか知らんかで、全然違うと思いますんで、知らずに、何にも知らずに、何の知識もなく行くんと、私のハウトゥーも聞くだけ聞いて、見ていくんじゃったら、まあ、多少なりとも違うと思いますんで、で、今回は、まあちょっとやりませんけど、次回か、まあその次かちょっとそこら辺でハウトゥーもんを出しますんで、それを見て、特に県外の人は見ちゃった方がいいだろうし、まあ県外じゃなくても、もう広島県内の人も、とにかくまだ行ったことがない人、もしくは行っとるけど、まあちょっと、そういうことかいうのも知らん人もいるだろうし、まあちょっとそこら辺のハウトゥーもんを出します。それでですね、今回ね、ちょっと何が大変じゃったかいうのはね、雨がね、降ったり止んだり、曇ったり晴れたり、天候はね、もうあまり良くなかったんですよ。いや、途中は晴れとるから、ステージの写真も晴れとるのも、スプラッシュの、この、写真は、だいたい晴れとるとき撮っとるからいいんじゃけど、これのね、当然場所取りせないけんのんで、まあちょっと早く行くじゃないですか。まあ、そういう分で、この、スプラッシュが始まるまでの過程で、もうとにかく雨が降ったり止んだり曇ったり晴れたり、天候がもうあまり良くないから最悪でしたね。このチームのユニットの2回言うようなけど、撮影の時はそうでもないですよ。別に雨降ってなかった、晴れとるような感じではあったんだけど、もうとにかくその前が大変でした。私1週間前からもう天気予報も全部調べとってから、まあただ私が見たのがあまり良くなかったんかもしれんのよね。その天気予報もいろんな種類があるじゃないですか。いろんな種類があるんだけど、いろんな種類の天気予報見とけばよかったんかもしれんけど、一つ二つの天気予報見とっただけなんで、ちょっとそれにはね、もう1週間前から、今回、これ11月27日、昨日なんですけど、もう晴れになっとるんですよ、広島市内。広島県、もう市内か広島県晴れみたいな感じで。曇りさえマークがなくて、全部、広島は、晴れですね。せめてかね、曇りでもあればちょっと心配はしたんだけど、もう曇りのマークもなく全部晴れになっとったんです、1週間前見たら。で、さすがにね、私もバカじゃないんで、1週間前のね、分は、まあその1週間前の時に予定組むから、じゃあもう絶対行けるね、いうことで、まあ時間組んどったんですけど、で、一応1日前も、1日前、12月26日の金曜日、もう天気予報を、まあ2種類ほど、ネットで見とって、それもね、その2つはね、曇りマークさえないんですよ。もうとにかく晴れ。広島は晴れ。もう全部。時間帯で。でね、そこまで見とったんで、も
何にも持っていかんかったです。傘も、ビニール袋も、何も。一切雨降ること考えてもなかったんで。何が、も行くときは雨降ってないです。行くときは降ってなかったです。確かに。行くときは降ってなかったんですけどね、ステージ始まるまで、何時間か待っとったんですけども、もう雨が降ったり止んだりしてね、もう、さっきも言うように傘もカッパもビニールも何も持ってってないんで、もう、結局、濡れましたよ。で、もう、最悪なんよね、濡れたりして。このね、オリンパスのフラグシップ、これ持ってっとこれはね、全然雨濡れようが、全然問題ないんよ。問題ないんだけど、この 75mm の F1.8 レンズ。これはね、防水タイプじゃないんですね。防滴とかね。防滴防塵じゃないんです、このレンズは。本体は防塵防滴で完璧なんじゃけど、こっちのレンズがね、防塵防滴じゃないけね、濡らすわけにいかんのんで、もう途中で大変な思いをしたんだけどね。もう一つ私このレンズとあと 45mm のレンズ使うたんですけど、35mm 換算だったら 90mm よね。それも防塵防滴じゃない分なんで、もうとにかくカメラはフラッグシップで防塵防滴で全然問題ないんだけど、レンズはこれも 75mm も 45mm もどちらも防塵防滴じゃないやつなんで、意味がないよね。システムとしては。とにかく今回、撮るのは撮ったんですけど、私の腕が悪いね、やっぱりね。腕悪いもあるし、腕が悪いんですわ。映すタイミングもないし。だからあんまり、構図なんかもめちゃくちゃじゃけね。構図なんか私考えてないんで、構図なんか考えよったら、もうシャッターチャンス逃すんで、いちいち構図なんか、私はね、そこへの素人なんで、プロじゃありませんので、その写真でね、食っていくわけじゃないんじゃけ、別に構図は考えてはないんじゃけど、とにかく、シャッターチャンスで撮りたいな、のだけなんで、それは一番いいのはね、構図ちゃんと考えて撮るのが一番いいんでしょうけど、私はそんなセンスがないんで、とにかくそこら辺は下手なんで、とりあえず、映すだけ映して、今回ね、30枚出すけど、見る人が見たら、なんじゃこれいうような、あれでしょうけど、とりあえず自分が満足しときゃいいわけだっけ。でね、一番言いたいのはね、これまた今度も言いますけど、日本全国で言うたらマイクロフォーサーズ、私と一緒でマイクロフォーサーズのカメラ持っとる人はそれなりにおると思うんですよ。で、みんな今ね、YouTube ではフルサイズの話とかがもう盛り上がっとるけ、みんな多分、ちょっとどういうかね、悩むと思うんやね、フルサイズ買わにゃいけんのんじゃないかと。で、それはね、両方二刀流じゃないけど、買われちゃってもええじゃろうし、もうモデルチェンジして、そっち行っちゃってもええんじゃけど、ただ、下手な私がね、私はプロじゃないから、下手な私が、適当に、撮っても、今回出すぐらいのは撮れるんで、マイクロフォーサーズでも。だからちょっとセンスのある人とか、さっき言う構図をね、考えれる人とか、センスある人とか、ちょっとどうにかね、カメラの得意な人いうかね、練習して上手い人とか、もともと練習せんでも上手い人おる思うんよ。そういう人なんかは別にマイクロフォーサーズでも、下手な私でもこれぐらいは撮れるんで、とりあえず。上手い人はもう、
この、比べ物ならんぐらいのが取れるんじゃないですかね。いうことは、別にマイクロフォーサーズで卑屈にならんでもええと思うんだけどね。私、チートなっとるんだけど、なんとか、マイクロフォーサーズもこれぐらい取れるな、いうことで、思ってます。思っちゃったらいいんじゃないかなと。マイクロフォーサーズの人は。フルサイズの人はね、これ以上が取れるんじゃろうけど、そういう感じで、見てみてください。ちょっとね、高田萌子さん、高田じゃないですからね。高田萌子さんらしいですからね。今後の活躍に期待してます。なんか、見かける機会あったら応援しようと思います。頑張ってください。お疲れ様です。見てください。